こで終点だな。ゆっくり頼むぞ、ゆっくりゆっくり。ゆっくりゆっくり。ゆっくり。ゆっくりゆっくり。よしよし行く。取れるんじゃねえかよ。あら、待った。あれ危ねえぞ。ゆっくりゆっくり、危ないから。おいおい、このも落っこってきたら死んじゃうからな。ゆっくり頼むぞ。どこがゆっくりだよ、お前。